状況が怪しくなってきたからな。この先何が起きるかわからない。だからいつでも戦えるよう普段の格好に着替えたんだ。せっかくの景色を堪能できないのはもったいないが、どうか理解してくれ。そんなことないよ、これもみんなのためでしょ。雰囲気が変わったな。仕事モードに入ったみたいだ。さすがセフィロス騎士団の代理団長。お世辞はよしてくれ。君だって十分優れた人物だ。だから私も君を深く信頼している。その休んでたところ邪魔しちゃってごめんね。さっき隣の島から煙が上がってるのを見て、みんなで確かめに行こうってなったの。きっとドド大魔王だ。どうしよう、なんだかオイラまでドド大魔王がいるんじゃないかって気がしてきた。私もその大魔王が一体何者なのか知りたい。みんな、隣の島を調査してみよう。ところで会うとは奇遇だな。ガイアとディルック先輩、どうしてここに。あれ、大魔王じゃない。
大魔王、やはりか。どうやらお前たちもその大魔王に呼び出されたみたいだな。実は俺たちもなんだ。もってことは、まあ大魔王のことなんかひとまず置いておこう。今の俺はこの夏の太陽を満喫したい気分なんだ。ガイアとディルックの旦那は船で来たのか？でも嵐と霧がすごかったろ？大丈夫だったのか？嵐と霧？俺たちは運よく霧が晴れた後に着いたんだ。最初からバカンス日和のいい天気だったぜ。だが知っての通り、ただの船じゃここには来られない。だからお前たちと同じ方法を使わせてもらった。あれ？お前たちもトワリンに乗ってきたのか？今さら驚くことじゃない。巨竜が飛んだんだ。あれほど目立つ存在、とっくにモンド中に知れ渡ってるぞ。みんなに見られていたのか。安心しろ、背中に人がいたというとこまでは見られていない。ただ竜が飛んでるのを見られただけだ。よかった。しかし、あの銀融詩人に竜を従わせる力があったとはな。まさかトワリンは古典音楽の愛聴者なのか。なるほど。ふう。で、ここには二人きりで来たのか。おやおや、代理団長も冗談がうまい。俺がわざわざ旦那様と二人きりで来るように見えるか。ちっ、俺たちの他にもあと二人いたんだが、いろいろとあってな、途中ではぐれちまったんだ。いろいろ？チームワークに欠けてたというか、個性が強すぎたというか。旅人は相変わらず鋭いな。その通りだ。その二人って誰なんだ？アルベドとレザーだ。え？アルベドお兄ちゃんとレザーが来てくれたの？やったー！お前たち、やっぱりバカンス気分で来たんだろ！待った。ガイアがここにいるということは、セピロス騎士団は今誰が管理しているんだ？それはもちろん偉大な図書館司書リサ様だよ。安心しろ、ある意味リサは俺らより手厳しい。モンド上で悪いことをする奴に同情しちまうくらいにな。よかった、リサがいてくれたか。それでアルベドとレザーはどこへ行ったんだ？それにさっき見た湯気は何だったんだろう。それにはまず俺たちが置き去りにされた理由から話す必要がある。俺たちが竜に乗ってこの群島の上空に着いた時、レザーが何かに吸い寄せられるかのように急に竜から飛び降りたんだ。レザーが心配で俺たちもすぐ飛び降りたんだが、風の翼で着地したこの島には誰もいなかった。俺の経験上、その場で戻ってくるのを待つべきだと思ったんだが、レザーが俺たちを探しに戻るはずがないとディルックが言い出してな。互いに持論をぶつけ合っていたら、いつの間にかアルベドまで消えちまってたってわけさ。待て待て、アルベドとレザーは何幕先に進んだんだろう。なんで逆にお前らはここに囚われてるんだ。さあな、ディルックの旦那と一緒にひどい目に遭う運命なんじゃないか。どうだか。アルベドは錬金術による創造が得意だ。あの綺麗な人造花をうまく使うことで他の島に行くことができたんだろう。俺も本来なら海面を凍らせることで。僕はあの高い山のある島に着地しようとした。だが君があまりにも言い張るから落下地点を変えたんだ。やれやれ、俺が元素力を振り絞って海面を凍結させてもお前に溶かされちまう。氷と炎の中ってやつ。お前の神の目が岩元素だったら、俺たちとっくに他の島で昼寝してただろうに。じゃあさっきのは妖怪反応で出た水蒸気だったってこと？仲がいいんだか悪いんだか。だ
とりあえず賑やかになったってことでいいんじゃないかな。そうだな。未知の困難が待ち受けているかもしれない。仲間が大いに越したことはないだろう。二人とも同行してくれるか。いいだろう。喜んで。当面の目的はアルベドとレザーを探すことだな。あの二人どっちに向かったかわかるか。レザーは今のところ不明だが、アルベドならあっちに行ったようだ。そうと決まればオイラたちも出発しようぜ。とパイモン？おお、いきなりお城から現れた。アルベドお兄ちゃん。クレイ、それにみんな、僕が予想した時間通りここに来てくれたようだね。俺たちを隣の島に置き去りにしてくれたこと礼を言うぜ。どういたしまして。話し合いが好きなようだったから二人きりの場を提供したまでさ。アルベドはどうしてここに？手紙をもらったんだ。ここに来る途中全員で情報共有し合ったんだが、俺を含めこの島に来た4人とも謎の手紙を受け取ってるんだ。署名はドド大魔王。お前の口から言うと違和感しかないな。手紙の内容はそれぞれ違ったが、共通してこの島のことを指していた。僕のはシンプルだったよ。妹のクレイは預かった。会いたければ近隣五群島に来い。完全に脅迫状じゃないか。そうだ、明らかに僕を脅迫している。俺のは大した内容じゃなかったぜ。ナンパした海賊船が無人島にある。数えきれないほどの財宝と世にも珍しい花瓶がそこに。どうやら祖父から遺伝したこの眼帯のことがバレてるみたいだな。ガイアのやつまたデタラメ言ってる。イルコの旦那は無人島にアビス教団の拠点あり、急を要する。見事なまでの対応だな。なんだか変だな。一人一人に合った内容の手紙を送るなんて。そもそも大魔王がみんなを呼んだ理由は何なんだ？ああ、この件には不審な点が多すぎる。僕は最初からこの手紙のことなど信じていない。そう、
俺たちみたいな現実主義の大人はただ事実確認のためだけに来たんだよ。そうだ、レザーも手紙をもらったんだよね。ああ、ただ字が読めないから通りがかりの猫耳おじさんに読んでもらったらしいぜ。通りがかりの猫耳おじさん。あ、その人ならオイラも知ってるぞ。ドゥラフだな。レザーの手紙も簡単なものだった。赤い熱い女の子が島に行った。友達の助けが必要。手紙が他の人にも届いたと聞いてすぐに怪しいと思った。大魔王なんているわけがない。これにはきっと何か裏があるんだろう。ここに来たのはその企みを潰すためだ。そんなことない。大魔王はいるよ。ドド大魔王は実在する大魔王なんだよ。ああ。レザーは何かに吸い寄せられたかのように竜の背中から飛び降りた。この島は僕が先ほど調べた。レザーの足跡も船の痕跡もない。飛び降りた時の位置から推測するに、この島でなければ残りはあそこしかないだろう。すでに行ったことがあるのかい？昨日行ったんだ。でもあそこには変なからくりしかなかったぞ。ジン団長が言うには稲妻から来たものらしいけど。もしかしてレザーの目的はそれか？みんなもう一度あそこに行って確かめてみよう。確か手紙から変わった匂いがするとレザーが言っていたな。レザーは鼻が利くからな。まさかこれも計算のうちってことはないよな、魔王。うん、これとあれ同じ匂い。ん？この小さいのをあの人に入れる。彼ら同じ。やる。ああ、俺、よく、わからない。お前、信じる。安心。うん、クレーも栄誉騎士のお兄ちゃんも信じてるよ。待った、慎重に考えろ。部品を入れたら何か起きるかもしれない。この稲妻のからくりも、魔王が用意したものだろう。おそらく、起動する以外に先に進む方法はないんじゃないか。これで魔王が目覚めるのかな。戦う準備をしておこう。用心しろよ、旅人。魔王と会うのがクレイの願いだ。オイラたちはその願いを叶えるために来たんだもんな。
たはっ隙ありせはったへいざやや岩山八九せっはっ隙あり甘いふん隙ありへ難攻不落甘いをこうも信頼してくれているとはね。ただ水晶の前にまずはそのからくりについて説明しよう。みんなの推測通り、あの稲妻の巨人は人間を模して作られたからくりだ。戦闘用なのか？遺跡守衛と似てたよな。おそらくね。相当の戦闘力を持っていたが、指揮系統が壊れていたんだろう。だから無差別に攻撃してきた。外見的特徴からして稲妻のものでまず間違いない。だが私の知る限り稲妻は現在鎖国中のはずだ。このような巨大な機械をどうやって運び出したというのだ？その質問はこの島にいた人に問うしかないね。人？みんなのことだ。もう気づいているだろう。今は無人島だが、ここ一帯には人間の痕跡がある。僕が思うに、この島にはもともと誰かが住んでいた。しかしそれは原住民というわけではなく、外から来た何者かであった可能性が高い。その外来者たちは長い時間をかけて群島から脱出する方法を見つけたのだろう。その結果、今この島には誰もいない。代わりに痕跡があちこちに残っているというわけだ。そしてその水晶は、希少な鉱石で作られた結晶体だね。光を透過するということは、何か特別な使い道があるのかもしれない。石と花を見かけたんだけど、それも何か関係があるのか？聞いた感じ、誰かがからくりを弔っているようだが。うん、でも私が見たところ、なんというか誰かが感謝の気持ちから祀ってるみたいだった。なるほど。みんなは一体どのような人物がこのからくりを祀ったんだと思う？恩恵を受けたからこそ感謝する。だから旨味があった人の行いだと思うぜ。カラクリがここで外来者と一緒に暮らしていたならわからなくもない。まあこれはあくまで僕の推測に過ぎないが。一緒に暮らしてた、壊れてしまう前に一体何があったんだろう？ここはヒルチャールが頻繁に現れる。このカラクリが無差別に攻撃したおかげでヒルチャールが退治され人々を守ったんじゃないか。面白い偶然だな。だが推測の域を出はしない。真実の物語を知るにはもっと証拠が必要そうだ。ああ、ガイアの言う通り証拠が不足している。後ほど辺りを探索することにしよう。ひとまず今は目の前の問題を片付けるのが先決だ。あ、またお手紙だ。きっとドドダイ魔王からだよ。手紙？早く読んでみてくれ。神秘の魔王、神秘の魔王、南西の島で一人眠る。悪しき子が我を待たせ、夜が訪れ、星が昇る。欲深き精霊、欲深き精霊、月がぐるりと回る。三色の鍵を持つのは恐ろしい魚。秘密はそこに。ここまでおいで。
新しいヒントだろうか。何を意味してるんだろう。さっきの水晶と関係があるのかな。それに南西の島っていうのはどれのことを指してるんだろうな。立ったまま考えるより足で調査した方がいいだろう。でもここの島は全部歩き回ったぞ。気になるところなんて。ううん、あるよ。あっちに変な島があるんだ。上に大きくて丸いものがあるの。クレン、また一人で勝手に歩き回ったのか。うん、ごめんなさい。クレンはただ変な装置に触れさえしなければいい。ここが開けた場所だとしても一人で行動するのは危険だ。クレン、次どこかに行きたいときは私たちを呼ぶんだぞ。いいの？でも神団長は忙しいでしょ。構わない。うん、わかった。相変わらず真面目だな。神団長、クレイの保護者みたいだな。それ、俺も同感だ。ガイア。悪い悪い。つい代理団長をからかってしまった。さて旅人、あっちの方を探索してみようぜ。
一種のエネルギーの層だ。むやみに触ると吹き飛ばされるかもしれないぞ。こんなに大きなフィールドってことは、この中に誰かいるんでしょ。おーい、クレイだよ。ドドダイマー、出てきて。返事はない。この中にはいないのかな。きっといるよ。シールドが大きいのが原因、ドドダイマー王が悪い。どんな理屈だよ。でもクレイが言ってることは間違ってないんじゃないかな。こんな巨大なエネルギーの層だもん、何か秘密があると思う。合理的な推理だ。僕もそう思う。エネルギーの層である以上、どこかにエネルギー源があるだろう。その供給を断てばシールドもなくなるはずだ。まずはこの周辺に怪しいものがないか探してみよう。クレイ、出発。こらクレイ、走らない。オイラたちも出発だ。いざ。これ見て、これこれ。何かの装置みたいだな。三つの装置から光が出ていて、それが同じ場所に集まっている。これがシールドを解除する鍵だろうか。ふん、光を出す三つの装置か。そしてその前に小さな台座がある。この形状からして何かをはめ込むのだろう。この形は、クレイ全然わからない。誰か説明して。不完全な円、いや扇形か。なんだろうな。海が近いからもしかすると貝。けど私たちが普段見るような貝とはサイズが違うみたい。うまくはまりそうにないよ。貝じゃないとしたら、そうだな、鱗とか。鱗？どうして鱗なんだ？それとも何か見落としている手がかりがあるんじゃないだろうか。光を照射する装置の前に台座があるということは、つまり。それだ！こんな装置は初めて見た。こういう解き方の装置もあるんだね。僕の考えが正しければ、これは光を利用した特殊な装置だろう。過去に似たようなものを見たことがある。光を正しい条件、または正しい経路で導くことで起動する装置だ。なるほど。やはりこの3つの装置がシールドを解除する鍵になってるってわけだ。見てくれ、装置から照射されている光は白色だが、装置そのものには色がついてる。赤、青、黄色の計3色だ。手紙に書いてあった。三色の鍵を持つのは恐ろしい魚。これで当たりだな。栄誉騎士、さっきの大きいのから何か手に入れたよね。花弁のような薄紅、波のような水色、秋の葉のようなウコン。どうやらこの三つの水晶が謎を解く鍵のようだ。この水晶を欲深き精霊に捧げるということだろうか。旅人、水晶を海の近くに置いてみたらどうだ。欲深き精霊とは海を泳ぐ魚のことを指している可能性が高い。水晶に引き寄せられた魚から鱗を手に入れるのではないだろうか。なるほど、確かにそうっぽい。さっきあっちにすごい大きなカイラがあったぞ。お魚もたくさん泳いでた。水晶を置くならそこがいいと思うぞ。浅瀬だったし、万が一失敗しても水晶を回収できるはずだ。失敗しないよ、そんなこと言わないで。悪い悪い、そうだよな、きっと成功する。じゃあそこまでオイラが案内してやるから行こうぜ。
流通のために作られた船は港に泊まる。だからリーウェはあらゆる富が沈着する場所だ。怪我させることもないだろう。多少は甘くしても問題ない。お魚、お魚、出発。あっち、魚いっぱい。クレー、行くよ。ちょっと、ま、あの二人、すごいスピードで行っちゃったな。自由時間か？そいつはいい。ちょうどこの辺りを散策してみたかったんだ。また海賊のお宝を探すとか言わないよな。どうだろうな。こんなにも広い島なんだ。きっと秘密の一つや二つ眠ってるだろう。このガイアが隅々まで探索してみせるさ。はあ。ディルクの旦那も一緒に行くつもりじゃないよな。そんなわけないだろう。僕は一人で静かに過ごしたい。でも何もせず暇を持て余すような性格じゃないよな。君たちも自由に過ごしたらどうだ。僕は先に失礼する。みんなまるで子供みたいだな。浮き足立ってるというか、なんというか。やっぱりアルベドが一番。あれ、アルベドは？アルベドさんならスケッチに行くって言ってたよ。にゃんにゃんにゃーい、あいつらー、さんざんカッコつけてたくせに結局は遊びたかったんだな。せっかく海に囲まれた島に来たからな。みんな多少は羽を伸ばしたいんだろう。安心して遊んできてくれ。魚が寄ってきたら私がみんなを呼び戻す。この島に来た理由はみんなそれぞれ単純なものではないが、この海から眺める景色が素晴らしいのは事実だ。旅人も疲れただろう。今のうちにゆっくり休むといい。いや、私はただとにかく君には楽しく過ごしてほしいんだ。この先に何が待っていようと、私がみんなを、クレイを守る。これはセピロス騎士団の代理団長としての務めだ。ジン団長は相変わらず頼もしいな。旅人、ありがとう。そう言ってくれて嬉しい。おしゃべりはここまでにしよう。親愛なる旅人、君と私がこの砂浜でひとときの安らぎを得られることを願う。
ドド大魔王は悪者だから、栄誉騎士のお兄ちゃん気をつけてね。まだ大魔王には会えてないけど、ドド子はクレイがちゃんと守ってみせるよ。誰にも渡さないんだから。たとえ大魔王がドド子のおじいちゃんやお兄ちゃんだったとしても、ドド子が誰であろうとクレイ負けない。クレイ、ここ好きだよ。砂浜があって海がある。バーバラお姉ちゃんがくれたバドルドーに他にも面白いものがたくさん。それにみんないる。とっても楽しいよ。クレイ幸せ。実はね、クレイちょっと怖いんだ。もしクレイが失敗したら、ドド子と離れ離れになっちゃう。栄誉騎士のお兄ちゃん、ドド子を守ってくれる？本当？それなら、クレイもドド子も安心だね。ありがとう。ね、クレイ、まだわからないことだらけだけど、でも、みんな来てくれた。それに、アルベドお兄ちゃんとレザーも。クレイ、嬉しいな。お友達がいっぱいだと、いろんな遊びができるね。クレイ、みんなと一緒にいるの大好き。うん、もしお魚をドカーンしたくなったら、クレイのとこまで来てね。夜の海は綺麗だな。ああ、旅人はどんな話がしたい？仕事ならリサが代わりにやってくれているから問題ないだろう。彼女が本気を出したら右に出る者などいないからな。だが、ことあるごとに彼女には面倒をかけてしまっている。いつも申し訳ないと思っているんだ。だから日頃の感謝を込めてプレゼントを贈ろうと思っている。幸いリサの好みならよく知っているからな。こんな島は初めてだ。なんだか不思議な感じだよ。危険が潜んでいると知りながら、ここの美しさに魅了されている。言葉では言い表しにくい魅力があるんだ。ここに来てから徐々に未知なるものを求める冒険者たちの気持ちが分かってきたよ。旅人、君も冒険者なら私の気持ちを理解してくれるだろう。無論安全には十分配慮するがな。実はつい最近気づいたんだが、私は少々息抜きをすることに対して無頓着なようだ。すまない、うまく言えないんだが、旅人、一つ聞いてもいいだろうか。私は真面目すぎるのだろうか。だからいつもみんなから休むよう言われるのだろう。申し訳ない気持ちでいっぱいだ。私の性格が可愛い？そうやっていつも君は優しい言葉で私を慰めてくれるのだな。ありがとう、旅人。何にせよみんなの行為は十分に理解した。ちゃんと体をいたわることを覚えるよ。まさかここでみんなと一堂に会するとはな。このように考えていいかはわからないが、プレイがすごく楽しそうだ。もともと賑やかなのが好きでやんちゃな子なんだ。今回は思う存分遊ばせてやろう。私は護衛役に徹する。それにしても本当に綺麗な景色だ。この海を眺めたみんなが幸せと安らぎを感じてくれるといいな。あ、おやすみ。お、ちょうどいいところに来たな、旅人。クレイにトカゲを捕まえに行こうって誘われたんだ。お前も興味あるか？
ああ、いいぞ。トカゲを捕まえに行くまでまだ時間がある。空き時間を有効活用しよう。やれやれ、今ガイアがこの木に乗じてまたサボろうとしてるって思ってるだろう。そんな風に思ってもらっちゃ困るな。俺がここに来たのにはちゃんとした理由があるんだよ。普段俺はあらゆる事件の後始末を担当してる。だが今回は状況が特別だろう。ほら、代理団長だけでなく騎士団の元騎兵隊長までいる。つまり俺が手を出すまでもないってわけだ。だから今はこの貴重な時間を大切にすべきだと考えてな。夏を満喫しようとしてるんだよ。ほんと綺麗なところだよな。この絶景の前ではそれに見合う態度でいるべきだ。うん、波の音を聞きながら過去を振り返るのも悪くない。俺か。今ふと思ったんだが、人間って成長を逆行できたらいいと思わないか。子供に帰って大人の悩みから解放されるんだ。クレイのように自由奔放に振る舞える。お前はどうだ。どうした、ディルックの辛気臭い顔でも気になったのか。あいつはここ数年ずっとあんなだよ。いろんな感情を抑え込んでる。そういうわけだから、あいつのことはただの背が高いだけの子供だと思っていいぜ。俺から言わせれば、いつまでも子供のように生きていけるのは正直羨ましいことだけどな。ん？まさか。これは別に悪口じゃないさ。大人といい子供といい、この島には世話の焼ける奴らばっかりだ。もう行くのか？ゆっくり休めよ。ここのお魚、焼いて食べるときっと美味しいよね。クレーお魚食べたい。じゃあ私が一緒にお魚を取ってあげるね。でも静かに、お姉ちゃんに気づかれないようにね。本当に？バーバラお姉ちゃんもお魚好き？食べることより捕まえる方が楽しいかな。小さい頃お姉ちゃんと魚乗りしたことがあるんだ。お姉ちゃん普段はあんな感じだけど、小さい頃はとても子供っぽかったんだよ。カメさんを飼ってたこともあるんだ。意外でしょ。こんな夜更けに海辺を歩いていると少し寂しく見える。いいだろう。最初に受け取った時から怪しいと感じていた。だから念のため他のやつにも聞いたんだ。結果は予想通り、手紙を受け取った人間は僕だけじゃなかった。明らかにこれは計画的な行動。ここに来たのは相手の目的をはっきりさせるためだ。僕がいる。君は安心してくれ。まさかこんなにいい景色を楽しめる島だったとはな。夜の海辺を歩くとまるで休暇を過ごしに来たんじゃないかと錯覚してしまう。これも僕たちを油断させるための罠なのだろうか。僕のことは別に気にする必要はない。それよりも君の方が心配だ。どうだ、この島で不自由はないか。そうか、もし助けが必要な時はいつでも僕を呼ぶといい。それと何か手がかりを見つけたら僕に教えてほしい。そうだ、さっきクレイに魚を取りに行こうと誘われたんだ。よかったら君も来ないか。今日？ああ、あのことか。くだらないことだ。別に気を使う必要はない。
ガイアのやつ、ここに来てからずっと浮かれてるだろう。何年も経ってるのに、子供の頃から夏が好きなんだ、あいつは。ああ、おやすみ。明日に備えておけ。ん？君か。散歩でもしているのかい？いいよ。話題は君に選んでもらおうか。これまで様々な研究をしてきたが、今回みたいに竜の背に乗って飛ぶなんてこと、初めての経験だよ。いい体験をさせてもらった。空を飛んでいると風圧のせいで話し声が聞こえないんだ。会話するには声を張らないといけないと知れたよ。あんな風に会話するなんて滅多にないから新鮮で面白かった。話題の方はまあまあってところだったけど、忘れられない思い出だ。この群島は非常に特別なものだ。まるで特定の時間にだけ封印が解かれる秘境のようにね。なのに島には人の痕跡がある。さらにそれ以外の生命体もここに着いてからずっと考えていた。生命に限りはあるのかと。どんなに孤独な地でも生命は存在するのだろうか。僕は平気だよ。心配してくれてありがとう。君こそ大丈夫かい？あ、ならいい。ここはスケッチの意欲をそそられる景色で溢れている。もし君も見たいなら連れて行ってあげよう。特に気にするようなことはなかったと思うが、ん？まさか僕が一人で先に行ったことを言っているのかい？あれは個人の選択に過ぎない。気にするな。僕はたまに一人になりたい時があるんだよ。人との交流は精神をかなり浪費する。交流相手を選べるのだとしたら、やはり君がいい。君は聡明な人間だ。僕はそういう人と会話するのが好きなんだ。そうか、おやすみ。この島はモンドの山体から分離してできたものだ。ある強い力が山脈の一部を切り離し、この海域へと運んできた。このような形になったのは、その移動の最中、山体が転倒したのが原因だ。実に面白い。これも風神バルバトスの傑作だろうね。変な機械。お腹すいた。魚食いたい。左には水、右も全部水。あ、お前魚やる。食うか。俺うまくできない。でもやってみる。匂い強烈。空まで届いた。だから飛び降りた。ここしょっぱい。あと木、草、果物。お前からはいい匂いがする。水多い。右も左も全部。でも泳ぐの好き。俺心配だったから来た。うん、今
お腹空いてる。魚と肉食べたい。今日探しに来た。無事でよかった。怪我気をつけろ。心配怖い。俺がみんなを守る。うん、わかった。栄誉吉、ちょうどいいところに。一緒に海を見ない？うん、いいよ。どんなお話ししよっか。一度は耳にしたことがあると思うけど、モンドにはね、バドルドー祭っていうお祭りがあるの。毎年お祭りの時期になると、モンドの人たちが色鮮やかなバドルドーっていう玉を投げてね、風神を祝福するんだ。子供からお年寄りまで楽しめるお祭りなの。クレイってバドルドー祭が大好きなんだけど、まだ開催まで日があるから、私が特製のバドルドーを作ってあげたの。これでクレイが笑顔になってくれたら嬉しいな。あの子が笑っているところを見ると、私もつい笑顔がこぼれちゃうんだ。お姉ちゃんは警戒を怠るなって言うけど、私この島のことを結構気に入ってるんだ。夏の夜空に星が輝いてて、こうやって砂浜に座りながらさざ波に合わせて歌を歌ったら、なんだかロマンチックだと思わない？それにあなたもここにいる。この夏はひときわ特別なものになったな。え？私？私ね、実はその本音を言うとね、みんなが危険な目に遭うんじゃないかって心配はあるんだけど、この機会にみんなと一緒に遊べたらなとも思ってるの。笑わないでね。祈祷牧師なのにこんな遊びたがるなんて。ふぅ、よかった。まさか他の人もこの島に来るなんて思わなかったよ。一気に賑やかになったよね。これを機にみんなと仲良くなりたいな。特にお姉ちゃんと。お姉ちゃんいつも忙しくて、何でもかんでも自分一人で背負っちゃうんだよね。だからお姉ちゃんにはもっと自由で楽をしてほしいの。せめて私がいる時は笑顔が増えるといいな。何か歌ってあげたら喜んでくれるかな。そっか、うん、じゃあまたね。ディルック、お前は決断力のある人間だから、海鳥を撃つか貝殻を拾うか、お前が決めてくれないか。何が言いたい？そうツンツンするな。ここから身動き取れなくてどこにも行けないんだから仕方ないだろう。だったら楽しいことでもして時間を潰さないと。そうだ、貝殻拾いはいいアイディアだと思わないか。ガキの頃お前と一緒に拾ったのを思い出す。そんな昔のこと今でも覚えているのか。